通常の10倍も記録的大雪、例年の10倍超の地点も他も警戒を。東北や北陸など日本海側では9日も記録的な大雪となった。同日夕方までの24時間、降雪量の最大値は新潟県上越市103センチ、富山市57センチ、山形県酒田市45センチ、秋田市35センチ、